い、皆さんこんにちは、アイビーです。今日はファクトリー初日の話をしていこうかなと思います。で、実は私もう1ヶ月ぐらいファクトリーで働いてるんですけど、本当に初日はもう疲れたなっていう思い出があります。まず朝の4時くらいにこのストラッシュフィールドって言ってシティからちょっと離れた場所に集合だったんですよ。なぜかって言ったら、私が使ってたエージェントが韓国のエージェントだったんですね。日本の新大久保みたいな感じで韓国人が結構多い街になります。なので、そこに集合っていう形でした。朝の4時はちょっときつかったです。私の場合は友達の家にちょっと泊めてもらうことはできたんですけど、もし友達がいないとかだったら、そこにホテルとか1日だけ借りるとかしなきゃいけません。集合して6人ぐらいいたと思うんですけど、1人が日本人で、あとは全員韓国人でした。そして車を乗り合わせて、このゴールバーンっていうところに、2時間から2時間半ぐらいかけて行きました。6時半ぐらいに着いたと思うんですけど、工場に到着したらインダクションがあって、いろんな動画やいろんな話をまず聞きます。その時に冊子をもらうんですけど、私たちは日本人なので、このジャパニーズが日本語に訳された冊子をもらって、まずひたすら読むっていう感じでした。日本語があるのは本当にありがたいなって思います。オーストラリアが多国籍なので、そういうところとかはちゃんとしてありました。インダクションが終わった後に1人ずつ個室に呼ばれるんですけど、多分ドクターみたいな人がいて、その人と1対1で個人面談をするっていう感じでした。前もってエージェントからメールでこういうことが聞かれますって来てるので、あらかじめ言うことを考えることができてたので、英語が苦手でも全然大丈夫でした。はい。他にも工場に提出する7枚の紙と Q フィーバーって言って注射を打つ紙を3枚提出するっていうのもありました。工場で全てが終わったのがだいたい9時ぐらいだったと思うんですけど、そこから病院に向かいます。病院ではメディカルテストをするんですけど、血液検査とか尿検査とか体重測ったり身長測ったり、いろいろ聞かれて答えたりとかっていうのがあります。この時点で麻薬に引っかかると、全てがパーになるので気をつけましょう。普通はその次の日から仕事開始っていうことなんですけど、私ともう一人の日本人はもうその日から仕事をしたいって言ったらさせてもらえたので、2時間だけ働きました。工場からは作業着、ヘルメット、長靴、耳栓、ヘアカバーをもらいました。作業着とかは毎日工場が回収して新しいものに交換してくれます。で、一人一人ロッカーがあります。初日に自分のポジションを言われるんですけど、羊肉工場なんですけど、女の子はだいたいパッキングとか流れてきた肉を部位ごとに回収して段ボールに詰めてっていう作業がメインになります。で、その後4時ぐらいにアコモデーションについて1日が終了しました。2日目の朝、工場に向かう車までエージェントが出してくれるんですけど、その後はもう自分たちで探してっていう感じだったので、ちょっとそれが大変かなって思います。私の場合は運よく日本人の人がカーシェアをさせてくれたので、本当に良かったなって思います。以上がファクトリー初日のお話でした。で、もしこの動画がいいなって思ったらグッドボタン、そしてチャンネル登録お願いします。で、またわからないこととかいろいろ聞きたいことがあったらコメント欄、そしてまたインスタの DM とかから全然受け付けてますので、よかったらメッセージください。バイバーイ。